も皆さんこんにちは。ファブリーズを香水代わりに使っている霊夢です。私はリゼッシ派だぜ。突っ込まれないことに驚きなんだけど、今回はイギリスの防空駆逐艦ダンカンで遊びます。お笑い芸人のダンカンの愛車として有名だね。今の人ダンカンさんわからねえだろ。私の後輩です。お前何歳の設定なんだよ。こいつはなかなか機動力のある駆逐艦で、一生懸命頑張ればミサイルを避けることも可能。できねえよ。史実でのこいつは電力不足が課題になっていますが、このゲームではどのように電力不足が影響するのか見ものですね。そこは見ものじゃないし、電力不足は再現されてねえよ。武装に関してはミサイルを2本も詰める上に自動艦砲まである始末。始末っていうな。火力はそれなりにある船です。ですので機動力を生かして遮蔽物に隠れながら戦い、隙を見つけて火力を押し付ける戦い方がいいですね。見えた隙の糸ってやつですね。未だに鬼滅ネタ持ってるのお前だけだわ。これだから日本人はイベントが終わればすぐ次に切り替えようとする。12月26日のサンタみたいなこと言うな。年が明ければクリスマスツリーは片付け、桜が咲けばお正月気分も終わり、もう少しイベント気分を長く楽しむ気概はないものかね。結構引っ張って満喫してるじゃねえか。ちなみに防空駆逐艦ではあるけど、対空スロットが2個しかありません。一体これでどうやってチルコンを防げと言うんですかね。この船はチルコンは来ることを想定してねえよ。私たち軍人に想定外など許されてないのだ。急に意識高くなるな。マップは失われた年、当チャンネルでは初めてプレイするマップですね。あれもしかして昨日までの記憶吹っ飛ばされた？もうちょい言っとく？なんで追撃しようとしてんだよ。ということで試合開始。まずはヘリでの索敵が基本ですね。絶対にお前の船がやっていいことじゃないと思う。私より空に強い船なんているのかね。敵潜水艦1隻を除いてこの試合にいる船全部お前より空に強いよ。オスプレイを舐めてもらっちゃ困る。こいつは今まであった様々な輸送ヘリを凌駕する運搬能力を持っているのだ。それは輸送ヘリとしての強さだろ。ふふ。マリサはまだ戦略を理解していないな。言うてお前もだろ。戦いを左右する一番の要因は戦闘能力ではなく兵団なのだよ。つまりは物資を運ぶ能力。ということはやはり運搬能力に優れているオスプレイこそ最強なのだ。このゲームに関しては違うだろ。エンプラを見つけたのでここからチクチクミサイルを刺しておきます。これが海戦での蚊と呼ばれた私の実力よ。そう聞くと全く強く思えないんだが。赤ってのは火力面じゃなくて見つからないって意味ね。がっつり発見されていますよ。発見されてるからって問題じゃない。見つかるかどうかが大事なんだ。発見も見つかるも同じ意味だよ。でもなんかあんまり狙われてないね。狙われてないなら空母を沈めるまでよ。火力としては足りるくらいにはあるからな。こちら側には強襲空母がいないので早めに沈めておきたいね。よくよく考えたらティア通関と強襲空母が別チームって結構ハンデだな。私の実力を投与するとそのくらいのハンデがないと相手がかわいそうだからね。調子に乗るな。むしろこっちはデコピンだけで勝負しようか。勝つ気ねえだろ。いや私のデコピン強いから。指輪つけた状態ならビール瓶割れるからガットじゃねえか。ここでのチクチク攻撃だけですでに40万ダメですよ。こんな地味な攻撃でスコア稼いでるの嫌すぎる。結局は一発逆転しようとするよりもこんな感じで謙虚に積み重ねる方が強いんですよ。何の話だよ。このことを見ている人もしっかり肝に銘じておいてね。人生において大いに役に立つからね。人生観をこのチャンネルで学ぶの嫌すぎる。というわけでみんな宝くじ買いに行こうぜ。謙虚に積み重ねる話はどこ行った。私がずっとエンプラにプチプチミサイルを刺している間に敵艦は2隻も沈んでいますね。これもうお前サボりみたいなもんだろ。サボりなんかじゃないですよ。先に強襲空母を沈めておいて残りの敵をやりやすくする味方への最大支援です。もう残るは空母と潜水艦だけですが、空母を沈めたら潜水艦がやりやすくなるでしょ。ここまで試合が進んだ状態で撃沈しても誤差レベルだろ。っていうか素直に硬いなエンプラ。64万もダメージ与えて撃沈できてねえのかよ。しかも他の敵一切狙ってないからね。ずっと一途な思いを募らせてもこのありさまですよ。撃沈することに対して一途とは何なのか。そして結局キルは取れませんでした。かわいそう。とりあえず対戦装備は何もないので近づいておきますね。なぜ対戦装備がないのに近づくのか。ただの煽り運転です。捜査一課に捕まっちまえ。捜査一課って殺人とかだろ。煽り運転がなんかめっちゃ罪重たくなってない？何言ってんだ。散々ミサイルや砲撃を敵に浴びせてたじゃねえか。それは根本からこのゲーム指定してません。ていうかマジで調子に乗りすぎて撃沈されそう。ミサイルや魚雷ばかしか食らってたからな。そう、もう一人の私が勝手にこんなことしてるせいで。何二重人格の設定追加してんだよ。そして案の定撃沈されました。何やってんだよ。でもこの試合はおそらく勝ちですね。敵は潜水艦1隻だけだからな。2戦目も1戦目と同じ失われた年、当チャンネルでは初めてプレイするマップです。脳の大事な処理装置爆発してんのか。失敬な、溶けてるだけですよ。だからなのね。1戦目と同様大活躍したプレイをお見せしましょう。よくそんなことが言えるな。あんな10年ぶりに動かした家具が置いてあった場所に溜まってる埃みたいなプレイ映像で。絶対に言い過ぎだと思う。今回はこちら側に強襲空母が2隻もいますね。これはもう価値格では？向こうさんにもいますよ。とりあえず索敵からしていきましょうね。味方空母が索敵してるのに索敵を続ける無能。今の位置で車線が通る敵はいませんね。少し右に動いて敵と車線が通るようにします。そもそも車線が通らないと何にもできないからな。まずはタイプ58と車線が通りました。機動力があるしちょっと相手にしにくいかな。速攻で隠れられたな。でももう少し動けばエンプラと車線が通りそう。1戦目の屈辱を晴らす時が来ましたね。いや別に1戦目はエンプラにやられたわけじゃねえだろ。キルを取れなかった屈辱の話です。その矛先を向けるべきはエンプラじゃないと思う。ていうか屈辱の矛先を向ける先なんて誰でもいいでしょ。復讐の連鎖を生むだけだし、罪悪感を感じる区間が破壊されてそう。とりあえず両ポジはゲットしたし、ここでずっと攻撃していようかな。同じポジションの動画は動画として
どうなんだ。だって突撃したら一瞬でやられそうだし、実際体力10万しかないからな。普通に1回のミサイルで撃沈される可能性は十分にあるな。だから私も控えているんですよ。そんなことでお前は先に散った仲間に顔向けできるのか。同調圧力を悪用するスタイルっていうか、厄介なとこに竜巻来やがった。これだと竜巻にミサイルを落とされるな。どうやら敵に神風が吹いているようだ。っていうことは私たちがモンゴル軍かな。2022年版現行、つまり私たちの勝利はもう決まっていますね。歴史の教科書読み返してこい。なんなら対艦ミサイルなんてなくても勝てるかもね。鉄砲とかで勝てるんじゃね。なめプラすぎる。その代わり敵の船にも弓矢を使ってもらいます。現代戦とは何だったのか。さすがに敵に狙われ始めましたね。こんな体力で攻撃されたらシャレにならないので急いで逃げます。さっきから撃ってきているのはナヒモクかな。多分私たちを狙っているな。こういう時にオスプレイがあれば少しでもミサイル迎撃できるのに。それはお前が序盤に敵陣に突っ込ませるのが悪い。とりあえず少しでも対空能力を高めるためにできるだけ味方艦の近くにいることにします。そうすれば味方の防空システムと共同で迎撃できるからな。てかよく見たら潜水艦も随伴して近づいてきているね。さっきから魚雷を撃ってきているのはあいつかもな。でもそろそろナヒモフだけなら撃沈できそう。結構体力削れてるしな。キルアシストでしたがナヒモフ撃沈。次はタイプ94だな。そうしたいけど潜水艦は相性が悪いので味方に任せます。それよりも接近しているタイプ58を先に撃沈します。ここまで近くにいると機動力があっても艦砲は当たりそうだよな。ただし接近しすぎるとこっちがやられかねないので下がりながら戦います。それよりも航空機からの攻撃がさっきからえげつないけどな。こんなもんチャッパえたいとけばペイよ。チャフをたけばペイとは何だったのか。これだからチーターたちは勝手にチーター扱いすんな。今弓矢以外禁止だってのに。お前が勝手に言ってただけだろ。でも一応現状スコア1位ですし、今1位でも試合終了後には抜かされるだろ。っていうか一生懸命頑張ったんだから褒めてくれてもいいじゃん。小学生じゃないんだよ。結果だけが全てだ。今回の動画はここまでです。よかったらチャンネル登録していってください。それではご視聴ありがとうございました。